今度のあのパーカッションリサイタルでですね、はい、まあ、どういうことを聴衆に聞いていただきたいかというところからお話を伺いたいと思うんですけど、はい、竹光徹さんの打楽器作品というのは割と少ないんですけれども、はいはいはい、やはりそれをまあほとんど全部集めて、はい、リサイタルをしようと思ったのがきっかけです。ああそうですか、はい、あだから随分あれですよね、作品もあの古いやつでムナリバイムナーリが一番初期ですよね。でそれから次が1971年のカシオペアです、はい、それからあとは1981年の雨の日、はい、それからあとは90年ですね、フローミーローズ24タイム、そうです、はい、あれですか、これいろんな編成でいろんな組み合わせになります。そうですね、あのカシオペアはあの、はい、ソリスト1人 と、 あの、オーケストラの方です、はい、でムナーリは本来は、ソロの作品なんですけれども、はいはい、あの昔、まあ、山口康則さん、私の夫なんですけど、はい、があのマイケル・ランタ氏と一緒にデュオでやったことがあると、はい、で CD も残っているので、はいはい、じゃあ今回はそのバージョンで、はい、まだ竹光さんが生きてらっしゃる頃なので、はい、了承を得てやったと思うんですけれども。そうですか、まあ、私にとっては、まあ、ソロのバージョンは何回かやらせていただいたんですけど、デュオっていうのはちょっと初めてなので、はい、ちょっと楽しみにしてます。あそうですね、はい、あそうですか、から雨の木は、まあ、3人バイブを中心に、はい、マリンバが左右に、はい、あの2人、はい、3人のトリオの曲です、はい、でそれはあの今回、初演のメンバー、はい、山口康則、菅原敦志と私で3人で初演をしたんですが、はい、あの今回は若い、あはい、そうですか、小森氏と前田氏に、はい、と一緒にやる、あそうですか、はい、予定であります。それから From Me は、はい、作っている最中に、はい、竹光さんがよくお話をしてくださって、はい、今これからこういう曲を、ね、作ってるんですよっていうお話、はい聞いていて、はい、あいつかは私もやりたいなと思っていた曲 で、 で、はい、で今回私にとっては初めての。あそうですか、はい、編成も大きいから大変ですね。そうです ね、 ね、はい、でも杉山さんがお振りになるんですか。はいそうなんです。じゃあ2曲彼が手掛けられるんですか。はい、はい、杉山さんにお願いしました。あそうですか、はい、やっぱりそういう意味で打楽器の、はい、新しい生命を作られたというか、まあ、それそういう道を歩まれたんじゃないかっていうふうに思いますけど。まあそうですね、私がデビューした頃はあまりその、まあ、特に女性で打楽器でソリストっていう人はあまりいなかったので、なんかそうですね、まあ、珍しいっていう、まあ、そういう意味ではラッキーだったこともありますね。いやでも先駆者としてやっぱり苦しいことも大変だったんじゃないですか。まあとにかくレパートリーがなかったので、デビューしたての頃は。なるほど、はい、もう大学卒業した、大学に入った年にデビューをしてしまったので、はい、あもうほとんどレパートリーというものがなく、とりあえずそういう意味で道切り開いていかれたって言っていいですね。はい、そうですね、いろんな作曲家に、はい、頼んで、はい、どんどん曲を作ってもらってというスタイルでやってきました。はい、いやよく本当に今まで何回もリサイタルやってらっしゃいますもんね。そうですね、その都度やはりチラシ見ると、はい、やっぱり移植作品というのはかなり締めてました ね、 ね、はい、やはり再演っていうのはものすごく大事なことですけれども、やはり移植しないと新しい作品がなかなか生まれないので。そうですね、はい、そのまあ両方から再演初演ということで
でもそういうことを引っ張ってこられてね、はい、今日、まあ、打楽器奏者の方って随分今出て見えたような気がしますけど、はい、やっぱりその辺はリードされたというふうに思いますけど、まああまり自分でははっきりとした自覚というかがないんですけど、まあ、やれるうちはそうですよね、はい、まあ精一杯やっていこうかなと。で、あれですか、これからね、まあ、打楽器奏者としてどういう方向を歩んでいこうかなっていうことは何かお考えになっておられますか？そうですね、今、まあ、教育の場にもおりますので、はい、武蔵野音楽大学で教えています、はい、でそれも、まあ、教えるってことも大事な一つの仕事なので、やはりそうですね、いろいろな作曲家たちとの、はい、まあ、もう亡くなってしまった人たちも大勢いるんですけれども、そういう、こう 生の声ですよね、はいはい、譜面にはなっているけれども、ああそういう大事な部分がありますよね、はい、そうなんです、はい、譜面の指定とやっぱり実際にやるとスネーさんもちょっと遅く弾いてって、なるほど、そういうことがすごく多かったんですね。 であとはやはり自筆のね、はい、譜面とかを持ってますから、はいはい、そういうものをやっぱり今譜面に出版されてしまうと自筆じゃないですよね、はい、ですからやはりそこの息遣い、内在することがやっぱりたくさんありますよね。そうなんです、その生きている、はい、その音符っていうんですかね、はい、そういうものをやはり伝えたいし、はい、やっぱりそういう作曲家の育成を、はい、やっぱり若い人たちに伝えていきたい。そうですね、はい、次世代の方たちにとってもそれが必要なことなんですよね。そうです、はい、と思っています。だから今回も若い人たちに参加してもらって、はい、やっぱり武満徹さんの世界を味わっていただきたいなと思いました。そうですよね、はい、随分だからそういう点では長い期間武満さんとご一緒される、そうです、ね、時間もあったわけですよね、はい、幸せなことだったと思いますし、みじみ、はい。